私船から見た黒島薄木湾は、大分県薄木市にある湾。大分県中南部の文後水道に面するリアス式海岸にあり、東に向かって開いた湾で、北側を佐賀の関半島、南側を長木半島に囲まれる。湾のほぼ中央には整った円錐形のつくみ島が浮かび、薄木のランドマークとなっている。湾王の西側には、二級河川の臼杵川、末広川、 熊崎川、海、添川などが注ぎ、中石によって生じた小さな平野部に臼杵市の市街地が形成されている。また、市街地先の海岸には臼杵港が位置する。北部沿岸及び黒島、三つ子島、つ久み島が日報海岸国定公園に指定されており、その周囲も文後水道県立自然公園に指定されている。 戦国時代の1556年、大友総林は、薄木湾に浮かびわずかに陸地とつながる入島に、薄木城を築き居城とした。薄木城はその後の埋め立てにより、現在は市街地にある丘の上に位置している。薄木は、大友市の城下町として栄え、南蛮貿易のポルトガル船や民船が入港した。1600年には、ヤンヨーステンやウィリアム・アダムスが乗船した。 オランダ戦リリーフデ号が文語に漂着したが、その地はウスキワン北部の黒島沖であったと伝えられている。ありがとうございます。